いいと思うにと。ほなんね。あ、ポッカ、お金ありがとやよ。ちょっと待ってよ。これからも応援してます。少なくてごめんね、そんなことない。ありがとう。うわ失礼しました。あ、ゆなつこ。テレワークニートタイム助かる。給料入ったらまたスパチャするからまたやって。ありがとう。いや、ニートタイムまたやりますね。いや、すいません、ちょっとくしゃみが出ちゃって。